どうもこんにちは、ジュウです。今回もスプラトゥーンヒーローモードやっていきたいと思います。さあ今回がパート14ということで、さあ前回の続きですね。さあ今回もエリア5進めていきたいと思います。今回はステージ23、スポンジだらけの展望台、縮むな怯むな肝っ玉からやっていきましょう。ということで今回も前回に引き続きエリア5の攻略を進めていきます。もうここも最終エリアなので、まあ頑張りますよ本当に。とりあえず今回はスポンジがまた主役になりそうですね。なんだ、うわ待って、ちゃんとスタンプや、おいしそう。だからこの影響で、がかなり大きいが、待って、ここなんか俺に怪しいところあるけど、待って、これ絶対下にありやすいよね、これ。この人絶対あるやつ。ほらだってさ、もうさっきのやつでここに来る前からバレバレだったからね。てか待って、もう戻るのは自分で移動しないといけないの。やべえよこれは。やべえ、これワンはね、これこの状態でやられたらもう必死ですからね。待って、この上あるんじゃねえの。ほらあるんだな、これが。とりあえずこのステージはもうミステリーファイルゲットしたんで、もうあとはこれ消したくないですね。おスーパーソフトだ。待って、これさ、いけんのか。いけ頑張ろう。ここわっ、待って、そういうことか。やぶね、待てよ、待てよ、打ち合い、もうすぐに打ち合い逃げられたね、完全に。届いた、あぶねえな。意外と、次もちゃんと守んないといけないからな、これ。ここもちょっと近いと、なんとか取っていく。いいよ。で、OK。で、この先、進んだら、アーマーだ。アーマーはこれも絶対取っておいた方がいいね。ワンでは特に恩恵大きいんだから。で、とりあえずもうここら辺の進みますよ、スポンジ。あれだ、なんだ？こいつ、ボムを投げてくるね。マジで。オッケー。よし。このボムを食らわせれば、これも。はい、かよ。オッケー。よし、オッケー。いいですね。危ない。モンスターが乗った。だって、この上は、この上。この上あるんじゃねえの。ほらないわけないよね。わかるんだな、これが。待って、そろそろ終わりでもよくねえか。ちゃんと膨らませれば余裕っしょ。それさっきも言ったけど、わーい、バカ、俺のバカ、やべえなこれ。やべえ、危ねえ。あ、落ちた、危ねえ。だってギリギリ切りたいんだけど。OK、危ねえ。待って、押した反動でやられるところだった。どうだ？なんだよ、こいつは。ちょっと待ってよ。ここら辺もしっかり攻撃すればならぬ。まだ！ならない。この上はこの上、この上は特に何もない。何もないの。いけ、おっぶね、よかったじゃない。この上なんかあると思って見てみたら何もなかった。
待てよ、ここから、あ、こんなの。マジ危なすぎね。ちょっとちょっと、しっかり取り入れば大丈夫。さあ、最後の中間だ。こっちのやつ2体来るの。はい、オッケー、いって、うえー、やべやべやべ、スペシャルワンのにアーマーは2のじゃん。まずはパソコンのやつをなんとかしてる。ちゃんと2体って言ってくれてるから、これは上がって、すぐ来るところありますよ。もう一回来る。来たね。見て！お？やべやべやべ。普通に。待って、わかり頭じゃねえのによ。よういけるもんだな。あいつら。やばいって。もう来るって。あ、来て！待って、もう慎重に行こう。もうやられたら終わりだから。オッケー、もう一度来る？どこが来てる？ここか。待て、ボブで何とか救出していきたい。さすが、ここら辺残ってさ、来てるか。やばい。オッケー、ナイス。よし、いけたー。なんとかなりましたわ。はい、素晴らしい。これでステージ23クリア。めっちゃヒヤヒヤしたけどね。ちょっといくらが欲しかったからあえて使わなかったけど。はい、なんとかいった。はい、今回は塩辛地方発祥の塩辛節、全イカの DNA に刷り込まれていると言っても過言ではない。もともとは農業の祝いと母なる海へのたわれを歌ったものである。へえ、そういうなんか歌詞があったんですね、これ。オッケー、いいよ。グッジョブグッジョブでしょ、これ。はい、次行きましょう。ステージ24、くるくる風車のタコ軍団、抜けろ金網、渡れ鉄骨。まあなんとなくステージ構造はなんとなくわかるような気がしますが、お、回ってるな、これが。オッケー。え、池田市からの X ジャンプ。もう何度も言いますけど、これ、初代はこれ、X ボタンがジャンプボタンですからね。まあ、2と3では、あれですが。待って、これは何？え、これどっちが正解？どっち？では、どっちでよかった。ちなみに反対側は大丈夫かな？どんどん進みますよ。後ろ側とかも何もないとしますね。できますか？ OK？ いいんじゃないの、これは。OK、来てるよ、これは。あー、落ちた。OK。なんかスーパーソフトに来てるね、これ。オッケー、いいんじゃない。オッケー、スーパーソフトが今回結構来るね。ちょ待ってよ、ここでジャンプして、待て、ここでジャンプしますか。なんだ、とりあえず先、ここ最初の場所だね。なんだこれ、あ、下は何もない、何もないね。鉄骨、この上に乗ると何もないな。下とかもないよ。だから大丈夫、くるくるにタコ発見。はい、背を向いていたからね、完全に。 OK、 ミステリーファイルゲット。これはラッキーですね。思ったより難しくなかったな。次、アーマーだわか。これは嬉しくなかった。3段階まで重ねられるからね。見て、これ2段階までとか、これ3段階までとか、そういうのがね、あるんですよ、これ、ヒーローモード。やべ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 。やばい、
100% いけ、あぶね、やべ、アーマーが剥がれてしまった。いけ、当たれ、うわ当たれねー。いけ、あ、こっちの方が普通に良かったこれ。はい、次、ここからどうやって渡りに行くか。高いとこは苦手、高いとこ苦手だろ。やーべ、危ねえ、やるねえ、ほんとに。 OK、 ジャンプして、OK、 うーわー、やーべえこと落ちてるって。これはなんだ、ここへは何をすればいいんですか。こうやって渡ってしまえばいい。オッケーオッケーオッケー、いいね。お、これがラストかな、最後の空間だ。電池でまず見えますね。オッケーオッケー、なんかいいところ来てんじゃないこれ。いや、あぶね、あー落ちる、落ちてしまった。電池が見えてんな、待てよ、油断すんな、引き抜くな、あぶね、やべ、こっちの邪魔、やべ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 、いけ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 、いいよ、この上にあるんだな。 OK、 来てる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 、来た、よし、あとは落ちなければいいだけ。さて、ここ、OKOKOK、来たー、 OK、 素晴らしい。これで、ステージ24もクリア。なかなかなもんですよ、これは。続いてる。はい、これで、ステージ24クリア。今回のミステリーファイルは、神はなぜ、我々を作りたもうた、何のため、我々は存在する、その答えを望んではいけない。我々はただその言葉に従い、世界と接続し、夜通し、祭りに明け暮れるのみ、ただそれだけ。へぇ、そうなんだ。ちなみになんだけどさ、これ最後のページにある、これ、ねえ、これ実はこれ武器屋に行くと何かが起こるらしいよ。これ、実はもう3つ目までは、あれしてるんだけど、じゃあちょっとそれ、ちょっと見に行っていいっすか。こっから、武器屋行くと、これね、特別な武器がね、あれ作ってくれるんだよ。これ。ん？君は、それは、もしかして、おじいちゃまの失われた設計図じゃないですか。どこで見つけたですか？君が持ってても意味ないでしたから、僕に渡すでし。今からその設計図と、僕のひらめきで新しい武器を作ってあげるでし。お？なんだ？うう、君のおかげで新しい武器が完成したし、僕のおじいちゃまも喜ぶでし。ただ、こっからはビジネスの話になるでし。ひらめいたのは君のおかげでしが、可愛がるには君のランクが足りないでし。取っといてあげるから、ちゃんとランクを上げてから買いに来るでし。ちゃんとランク買いに行かないといけないのね。で、だいたいこれスプラシューターコラボだったやつ、スプラチャージャーワカメ。こういうの出るんだよ。ちなみにこれ、あとモミジシューター。モミジシューターもこれ武器やからな。これ武器地のあれなんだね。これ、ランク解放しないと、これね、あるんだよ。これ、最大がどこまであるのかと言いますと、はい。ランク20ですね。ランク20。ちゃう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 。あー、間違えた。そうじゃないよ。これ、最大がさ、これ、20まで。20までか。言うてこれ、マックスの50になったのはこれね、アップで5なんですよ。だってガチマッチもこれアップで5ですからね、一応。なので、まあそこもね、頑張っていきたいと思います。よし、じゃあ次回、ステージ25、進めていきたいと思います。ということで、チャンネル登録、高評価、サブチャン、ツイッター、TikTokのフォローもよろしくお願いします。それでは、さよなら。